ンチタイムはこれ、オレオミントクリーム。時刻は3時を回りました。3時といえばマンチタイム。マンチマンチ、マンチとは英語でむしゃむしゃとかもぐもぐといった意味があります。なのでマンチタイムはむしゃむしゃもぐもぐタイム。ちょっと小腹が空いてきたので何か食べようかな。今日のおやつはこれ、オレオミントクリーム。むむ、チョコミントの皆さん、今年もチョコミントの季節がやってきました。ロングセラーのビスケットブランドオレオから爽やかなオレオミントクリームが発売されました。昨年季節限定で発売され大好評だったオレオクリスピーミントアイスのレシピをベースに、チョコミントファンからの声を受け、さらにミント感をアップ。濃厚なココア風味のオレオクッキーに舞うようにアレンジしてあるとのことです。パッケージにもミントの葉がデザインされております。では今日のおやつ、オレオミントクリームいただきます。箱に入っておりますね。よっ、あー、こういう感じね。はいはい、あー汚くなっちゃった。 A 型失格。おお、あ、箱の中に2つ小分けで入っております。ではオープン。あ、ちょっと、もういい、破っちゃう。おい、おお、あ、あ、割っちゃった。てか、おお、ミントー、すごい。うわ、これ花粉症の人にいいかも。すごいすごいすごい、香り開けた瞬間、鼻の中にミントの香りがグンってきました。ではいただきます。あ、ミントのね、色うっすら緑ですね。では、うん、おーおー、爽やか。あ、すごい、めっちゃミントや。あのね、でもね、あの、ただのミントじゃなくて、このやっぱ、オレオのね、このクッキーのココアの部分が、すっごいミントの、この爽やかさと、この甘さのバランス、よく考えました。これはね、やっぱあの、チョコミントの人は、絶対好きな分だと、やつだと思いますよ。かなり、ミント感があります。美味しかったです。ん？マリアージュされておりますよ。美味しかったですよ。ごちそうさまです。 ZIP FM 77.8